ジャニアでーす。ということでね、サノス二郎をやっていこうと思います。編成はこちらです。いつも通りね、第4の前に組んだサムネイル紹介していくと、左がサノスで、右が二郎系ラーメンですね。二郎系で二郎じゃないんだけど、これね、個人的にナルトがね、乗ってんのが、二郎系としてはね、邪道かなと思ってます。けど今回ね、このナルトがね、かなりいい役割してます。でもこれで紹介していこうと思うんだけど、まずね、見てほしいのがこちらですね。これ。これがね、本来のサムネです。サノスチロス。サノスとチロスっていうタイトルとサムネイルでね、動画作ろうと思ってましたけど、今回ね、チロスなかったから代用って意味で、チロスをジローで代用してます。はい。まあ、どういうことかっていうとね、まあ、代用解説すると、まずね、必要 HP から話すと、必要 HP がね、スシローに行けない体力と精神力が必要です。で、役割と代用候補なんだけど、ジロー系ラーメンはね、最強であることと、まあ、トゲトゲであることが役割ですね。で、このトゲトゲが、まあ、ナルトなんだけど、チロスと使い分けです。で、ジローの方が火力出るから、今回ね、ジローをサムネにしてるって感じになってます。トゲトゲがね、これ、役割果たしてますね。このトゲトゲなかったら、こっちロスで代用できなかったっていうか、まあ、チロスの代用なんなかったから、このナルトはね、かなり重要です。ってことでね、続いて立ち回り見ていきましょう。の前に、あ、ちなみになんだけど、今回ね、多次元なんだよね、左の動画が。だからね、ガチの代用解説と立ち回りレシートもね、最後に載せておきます。動画でボツにしちゃったやつだから、動画にしてないから、最後載せておきますね。はい。さあ、ってことでね、立ち回り見ていきましょう。で、まずなんだけど、まあ、ラーメンの写真は置いといて、まずね、これ猫ですね。これ猫なんで猫かっていうと、これね、行ってる途中に猫がいました。どこに行ってる途中かっていうとね、これ、さっきも書いたんだけど、大解説で、スシローにね、行くつもりで、自転車漕いでね、せっせとね、二郎に向かってました。間違えました。スシローに向かってました。でね、ふとね、見つけてしまったよね、二郎系ラーメンを。で、まあ、ちょっとスシローの気持ちが薄れていって、ラーメン行きましたね。はい。さあ、ってことで、今回ですね、待っていく椅子はこちらですね。外の椅子で待っていきます。二郎系ね、だいたい基本的には30分ぐらい待つのかな ?30 分待ちますね。基本、そうだね。開店前に並ぶとしても、30分前には並んどいて、で、入るのが30分後だから、まあ、だいたい30分かな。で、もちろんね、開店時間に行っても30分待つから、どうやってもね、30分ぐらい待つラーメン屋ですね。で、続いて、はい、こちらですね。店名のヒントですね、これ。まあね、これ私の家から結構遠いところにある二郎系のラーメンだから別にいいかなと思って。はい。店名はこれ一文字入ってます。これ一文字これ、公開しておくんで見つけてください。あ、コメント欄には書かないでね。さあ続いて。続いてなんだけどね、これ、一回ね、ちょっと、顔はなんだけど、昔ね、私ね、小岩に住んでたんよ。これ、小岩が紹介された時の月曜から夜更かしのやつなんだけど、まあ、カップラーメンのバックドロップとか言ってね、結構やばい街としてね、紹介されたんだけど、小岩。小岩ね、まあ私、高校3年生の時に一人暮らしでね、住んでたんだけど、そこにあったのがこちらですね。はい。二郎ですね。私、二郎ね、高校3年生の時お金なかったから、一日一回ね、二郎行って、上を忍んでました。これめちゃくちゃね、長い列できます、ここ。ここもね、10時半開店なのかな。で、10時から並んでも、人がいるみたいな感じのところでした。10時からだよ。10時から並んで人がいるからね、すごいよね。はい。ってところでしたね、小岩の二郎です。はい。で、結構私は二郎に超えてますよっていう話でした。でね、はい。そんなこと言ってたらね、中に包みましたね。中に包むとね、さすがに写真撮る雰囲気じゃなくてね、中の椅子はね、このドアップで座った状態で、左のね、隙間の椅子を撮りました。けど、まあ、結局、はい、はい、頑張ってね、撮りましたね、全部。はい。これが中の椅子です。まあ、汚いね、中の内装は、はっきり言って。どれくらい汚いかっていうと、まあ、それも後でいっか。ちなみにね、これ感染症対策もバッチリでしたね、ほら。はい。感染症にご協力ください。感染症対策にご協力くださいって書いてあったから、めちゃくちゃね、感染症対策に熱心でしたね。はい。さあ、で、これ落ちてるレンゲこちらですね。はい。これなんかね、給水器、水がね、セルフサービスなんだけど、その下にね、レンゲが1個落ちたから取っときました。これ取るとき恥ずかしかったね。店員の目を気にしながらね、レンゲ取っときましたね。これはいつもは多分ないはずだけど、多分誰かが落としたんかな、多分。で、置いてありましたね。取っといた。はい。さあ、そこ行ってるうちにね、自分の番が来ましたね。これがね、今回食べる椅子ですね。結構、なんかあれだね、いつもの椅子と比べても汚いね。なんか、毎回私椅子取ってるけど、なんか今回の椅子はそんな綺麗じゃないね。あと、奥に見えてる壁が汚いっていうね。はい。さあ。ってことでね、座りました。座るとね、まず私はですね、まあ、座る前になんだけど、座る前に、レンゲと、箸と、さっきね、言った、セルフサービスの水を取って、席に行きます。で、こう席でね、こう待ちますという感じになってますね。こうどうやってもこれ、床にこのレンゲと箸置かなきゃいけないシステムどういうことなのかな?まあ、水の上に置かなきゃいけなかったかもしれんけど、っていう感じですね。さあ、で、続いてはですね、はい、こう作ってる様子ですね、これ。こんな大丈夫なのかな?奥に映ってるやつとか。まあ別に、見せられてもいいからいいんだけど。こうもやしがあって、まあいつも通りの二郎って感じでしたね。で、なんかね、作るときにね、白い大量の粉を入れてたね。あれは味の素かな?わかんないけど。多分旨味調理場をね、大量に入れてましたね。もうなんかレンゲ3杯分ぐらいバババって入れてきた気がします、多分。わかんないけど、めちゃくちゃ白い粉入れてました。
さあ、ってことでね、はい。いつものやつですね、これ。野菜、油、ニンニクを、こう、喋るってやつですね。マシマシ、マシ、ちょいマシ、普通、少なめ、抜きと、なってます。で、これね、普通の二郎と違うのが、野菜だけ先に聞かれます。注文を受けるときに、野菜だけ聞かれて、野菜どうしてますかって聞かれて、マシで、みたいな感じで答えていくって感じですね。私はマシにしました。で、最後ね、完成した後、てかまあ、麺が茹で終わった後に、油とニンニクを聞くって感じになってます。で、しかもね、これ、私の知ってる二郎ではなかったんだけど、ニンニクね、これ、刻みとおろしがあります。私は刻みにしたんだけど、聞かれますね。ニンニクも聞かれました。って感じになってます。さあ、続いて。続いてね、あれ、卓上に、卓上っていうか今回ね、あのほら、感染症対策で仕切りになってて、個人スペースみたいになってんだけど、個人スペースの中にね、ここにティッシュの箱がね、2個ずつ置いてありました。めちゃめちゃでかいから邪魔だったけど、まあ、でもティッシュはね、みんなたくさん使うだろうから、まあ、あってもいいかなと思いますね。はい。ってことでですね、届いたラーメンがですね、こちらですね。まあ、最初にも映してたけど、このラーメンですね。これなんとですね、このラーメンですね、これ1個で800円かな。ちょっとトッピングして800円だから相当安いね。はい。ちなみにこれね、油2個。油マシマシにしたから、油ね、2個届いてます。ニンニクもマシマシになってますね。結構少なかったね、量としては。まあ、見た目多いけど、なんか、全然少なかったっすね。全然ペロッと食べれる感じでした。はい。さあ、ってことでね、そうこうしてるうちに食べ終わりますね。はい。食べ終わったやつが、一応ね、残っといてこんな感じですね。一応モザイクかけといた。食べ終わったやつの汚いかなと思って。モザイクかけたけど、ペロッとね、食べれました、今回は。あとなんか、やっぱりね、下の方ザラザラしてたから、最初にほら、言ったよ、白い粉が大量に入れられてたって。溶けきってないね、多分。白い粉、まあ、白い粉なのか、まあ、なんか魚介ベース、いや、入ってないよね、魚介なんて。わかんないけど、ザラザラしてたね、スープの底は。ちょっと作って食べてみたけど、まあ、なんか、普通の味だったです。はい。さあ、ってことでね、帰りました。帰る時もね、こいついましたね。はい。帰る時も同じ場所に猫いたから取っときましたね。このね、さっき最初に会った時の猫は、私、スジロー食べる気満々だったけど、帰った後はね、こいつジローの匂いするなって見で見てましたね、こいつ。あれこいつスジロー行ったんじゃないのって顔で見てました。はい。ってことでね、以上です。じゃあ最後ね、ボス戦見て終わりましょう。さあ、じゃあね、ブラックバード打って殴っていきましょう。はい。もう数終盤だね、ほぼ終わりですね。はい。さあ、先にね、これ光ヒルちゃん倒しちゃいましょうね。シードラは最後で OK です。はい。さあ、ちなみに光ヒルちゃん当たりだね。圧倒的当たりですね。あ、ちなみになんだけど、これね、解説動画をボスにした理由は別に弱いからじゃなくて、シンプルに、まあ、多次元の動画でサノスブラバ出しても伸びないかなと思ってボスにしちゃったんだけど、普通に強いですよ。はい。まあ、あと少なくともクロロブラバよりは強いと思います。はい。さあ、そうこう言ってるうちにブラバ打って、ユーリちゃんぶっ飛ばしていきましょうね。平積みするときだからね、結構楽ですね、正直。はい。さあ、まあ、76が楽じゃなかったらあれだけど。はいはいはい。じゃあ、右倒して終わりだね。はい。さあ。ちなみにね、さっきも言ったけど、最初に言ったけど、最後にね、代用解説と立ち回り解説してるからね。もしこのパーティー使ってみた人がいたらね、今回は口で解説はしないけど、見ればわかると思うので、それで解説してください。もしね、どうしてもね、わかんなかったら質問、コメント欄に書いてくれたら答えるかもしれないです。はい、答えの気づかないかもしれないです。まあ、今度ね、もうすぐね、正午チャレンジ始まっちゃって忙しくなっちゃうから、コメント返せないかもしれないけど、もしかしたら返せるかもしれないから、まあ、一応聞いてくれたらね。まあ、誰か他の人が答えるかもしれないし、一応聞いてくれても OK です。代用ね。さ、ってことで、シードラ倒して終わりでーす。はい。さよなら。ってことでね、よかったらね、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。じゃあね、バイバーイ。最後にね、おまけの代用解説と立ち回り解説あります。はい、ってことでね、これがね、使った編成の代用ですね。で、立ち回りが、はい、こうなってまーす。はい、ってことで、ね、よかったらね、使ってみてください。じゃあね、高評価とね、チャンネル登録よろしくお願いします。じゃあね、バイバーイ。